い、どうも皆さん、夏休みの早朝から変な声で失礼します。ケースケ実況局のーケースケです。ポポーン。ということで今日はですね、サブサブ赤の方からお送りしていきます。で、なんでね、朝8時から YouTube に動画投稿しているのかと説明いたしますとね、私ケースケね、せっかくのやっぱり夏休みシーズンじゃないですか。で、視聴者層もね、やっぱり学生のね、方がね、多いので、夏休み、ほんと目標としては動画投稿2、3本は、毎日ね、投稿してって、で、長時間生放送もね、余裕があればやっていくみたいな、もうね、ちょっとドズルさんの劣化版みたいな感じでね、頑張っていこうと思っております。で、そういうふうにね、動画たくさん投稿するのはいいんですけども、なんかシリーズものやりてえなってずっと前から思ってまして、で、ちょっとこの間生放送でも、喋ったじゃないですか。ドズルさんのタウンホール7チャンピオンへの道とか、あとマーさんがね、タウンホール9レジェンド道みたいな感じやってたじゃないですか。ありえみはちょっとやりたいなと思ったので、私、ケイスケ、タウンホール8タイタン道、こちらをやりたいなと思いまーす。いやー、タウンホール8タイタンへの道、こちらね、今日からね、毎朝、朝8時に、もうタウンホール8だから、8月でタウンホール8で、で、8日なんで、朝の8時に、これね、まあ、ちょっとした日記みたいなもんだと思って見ていただけたら嬉しいかなと思います。ほぼ毎日、朝8時にですね、こちらのタウンホール8タイタン道やっていきますので、まあ、ラジオ体操行って朝ごはん食べてね、で、この動画を見る、この企画を見るっていう感じの、ライフサイクルにしていただけたらなと思います。ということでね、早速なんですけどもね、マルチね、ちょっとね、今、トロフィーですね、タイタン目指してる割には、全然低くて、1348で、なので、ちょっとね、今からね、トロ上げ、なるべくね、編集とかね、そんな、やらずに、ね、こう、気軽に、こう、見れるような、だらっと見れるような、そんな感じで、やっていきたいなと思いますんで、ちょっとやっていきましょう、検索。そうですね、ちょっとね、トロフィー多めで、24か。これぐらいのトロタイだったら30以上。狙っていって、ガンガン稼いでいきましょう。お、いいですね、ここ。懐かしいですよね、もうこのトラタイの時。ほんとドラゴンラッシュで、いろいろやってましたが、もうね、前回のアップデートで、はい、対空砲をね、こう、ライトニング2発で、こう、落とせるようになったっていうのも、かなり大きいかなと思います。で、私、ケース、以前、タウンホール8レジェンドの動画出したじゃないですか。あの時に、結構ね、ゴビーバーで攻めてる方多かったんですけれども、そうですね。これぐらいのトロタイだったらね、まだね、全然、ドラゴンラッシュでいけると思いますんで、ここからね、レイジとか使っていって、援軍は使わなくて良さそうですね。格下なんで、こういうふうにね、トロフィーを稼いでいって、トロ34ゲットしていきましょう。まだまだね、シルバーリーグなんで、ほんと、楽ですよね。で、動画にしなくても、編成ができればね、ちょこちょこね、攻めていって、トロ上げしていきたいなと思います。で、もしね、これね、8月中の企画なので、8月末、下旬までに、あれこれ、トロフィー、タイタンいけそうにねえなっていう感じになったら、下旬にね、長時間生放送で、タイタン行くまで終われませんっていうね、生放送やりますんで、そちらの方もね、楽しみにしていてください。果たして何日ぐらいでね、タイタン達成することができるのか、ほんと、ちょっとチャレンジしていきたいなと。もう今年はチャレンジの年でやっていきたいなと思っております。さあ、編成ね、できてますね。で、じゃあね、ちょっと、セッティングしておいて、で、また行っちゃいましょう。で、1,2,3,4,5,6,7,8 で行って、まあ、ここら辺はまだまだぬるゲーといった感じですよね。なので、まあ、そうですね。2回攻めるだけじゃあれなので、じゃあ3回ぐらい攻めていきます？エメポチして。せっかくね、新企画スタートさせたんで。ただ2回ね、ドラゴンラッシュやってね、終えるっていうだけじゃね、出して終わるだけっていうだけじゃつまんないと思いますんで。なので、ね、こっからね、探していきましょう。そうですね。なるべく、トロ高め、16とかは低い。16は低い。ドズルさんもね、タウンホール7チャンピオン度、25か30以上、行きたいですね。ずっと前にね、タウンホール7チャンピオンへの道か、やってましたがね、本当に大変そうでしたね。ただ、あの時ってまだ、確かレジェンドリーグタイタニングなかったですよね、確か。で、トロ上げも結構きつかった時の時代なんで、あれよりかは結構簡単そうかなと。でね、タウンホール8レジェンド目指せよっていうコメントね、なんかつきそうな気はするんですけども、ね、レジェンドはさすがにきついって思うんですよね。前回結構前に動画出したじゃないですか。あの時にインタビューした人たちもやっぱりね、ほんときつかったって言ってましたね。なかなかさ、タウンホール9とか、さえも全然出ない上に、あ！トロ34なんで、美味しいですね。ここ行っちゃいましょう。エアスイない。
あ、エアスない。あ、エアスあったあったあった。すいません、ありました。なんでもないです。なのでね、ライトニングで、取っていって、で、これもそんな、あれですね、なんか、こう、ガッツで援軍とか使わなくても良さげな追い荷が、プンプンしますね。なので、ちょっと軽く削ってって、で、中心部分とかに対して、ちょっと足してって、で、こっちをこう、ちょっとバルーンをね、突き出していってからの、レイジで一気に加速させていきましょう。で、これでもう対空砲のレベル自体もね、低いんで、余裕ですね。あ、ただ援軍出てきた。援軍出てきたんで、ちょっと援軍、ウィズとかも結構厄介ですからね、まとまったドラゴンとか一気にダメージ、大ダメージ受けちゃうんで、ポイズンはね、しっかりと落としていって、もうこれで対空施設とかほとんどないんで、余裕ですね。いやー、ほんと、これぐらいの時ね、もうタウンホール8完走。あー、ちなみに、このね、サブサバーカーね、タウンホール8でずっと止めておく予定です。なんでかっていうとね、やっぱりタウンホール8のさ、難しさとかもさ、やっぱり知っておきたいじゃないですか。なのでね、これはね、タウンホール8に止めておいて、あとね、まあ、レイアウト移動機能はね、ないんですけど、もし戻ってきた時に、タウンホール8って、配置いじったらね、すぐフレチャレで出せるんで、そういうね、利点もありますんでね。なのでね、サブサブアーカーね、このまま現状維持といった形で、さあ、今回2度目のトロ34、2度目、1回目で、ね、トロいくつだったかちょっと覚えてないけど、さあ、これで、あ、だ、ホーミングでやられてしまった。ホーミングやったが、まあ、余裕で、オッケー全開で美味しいですね。この動画だけで、トロが爆伸びしてますね。いいですね。じゃあまたね、編成作って、じゃあ、エメポチして、3回目いっちゃいましょう。もうこの調子でポンポンやっていきましょう。で、視聴者の皆さんにお聞きしたいのが、やっぱりね、あれなんですよね。トロ上げ編成何がいいか教えてください。まあ、ドラゴンラッシュはもちろん やるんですが、多分ね、途中からドラゴンラッシュって絶対きつくなると思うんですよ。なので、そこら辺あたりで、以前動画で紹介した、レジェンド、タウンホールアーチレジェンドたちの、ゴビーバ編成。これをね、やろうと思ってるんですが、編成できてなかった。危ね。編成できてなかった。危ね。エメポチするのを忘れた。で、行きましょう。ゴビーバ編成もそうなんですけど、やっぱね、同じ編成ばっかりだったさ、やっぱ面白くないじゃないですか。なのでね、違う編成。まあ、例えば何編成なんだろう。パッと思い浮かんだのが、まあ、ゴバイクとか、あとはゴレホグね、ゴレホグはちょっと怖いっすよね。ゴレホグはね、失敗したら、星ゼロの可能性も全然あるわけじゃないですか。で、トロ上がっていくたんびに、格上に対してのゴレホグやるわけにもいかないんで、結構きつそうですよね。タウンホール8。だからなんか、ゴビーバーとドラゴンラッシュぐらいしか編成思いつかないんですよ。ゴワイプか、でもゴワイプだったらゴビーバーの方が良さそうだしなって、思うので、ちょっとね、視聴者の皆さん、このトロ上げ編成おすすめですよっていう方いましたね。ツイッターのリップとかね、あとコメントの方でぜひとも教えてください。てか、タウンホール8タイタンってどれぐらいの難易度なんですかね。結構ね、この間の生放送で聞いたら、まあ、すごい難しいとかっていうわけではありませんよっていうコメントいただいたので、すごい難易度的にはまあ、毎日ちゃんとやっていればいずれは達成できるのかなとは思いますが、でも、なんやかんやさ、でも、それ、トラ上げ勢の人たちの意見じゃん。もう、俺みたいなさ、トラ上げ今までね、全然やってなかった人からしたら、もうめちゃくちゃ難しいという可能性も、全然ありますからね。トロ上がっていったら、もう格上に攻められるだけで、こう、マイナスいくつとか、なんか持ってかれそうで嫌ですよね。なので、あ !31。あ、でもね、ちょっとね、ダクリン欲しいんだよね。こっからゴビーバ編成で、トロ上げの方も、やっていくと思うんで、なるべくね、ダクエリも、もう満杯にしちゃってゴビーバーやっても全然死ぬほどダクエリあるみたいな、そういう状況にしたいですね。なるべく。ね、もうタウンホール8このアカウントカンストしたんで壁も含めて。なのでね、もうやることトラアゲぐらいになっちゃいましたね。トラアゲかガチ対戦。どっちか。あー、でも33。ダクエリ欲しいって言ったけど、ごめん。やっぱやめるわ。ごめん、嘘ついた。嘘ついたけど。よーし、こっから、さあ、夏休み中に、じゃあね、もしね、じゃあね、俺、あれ、レジェンド到達できなかったら、あれだ、金髪にしますから、金髪にしよう。じゃあそうしたら、夏休み中にタイタン到達できなかったら金髪、金髪オブクラン、金髪オブクランに行きますんで、でもまあね、これもね、タウンホール7なんで余裕ですね。余裕でこれで33の、ここ、もう今日だけで100近く、100近く上がっちゃうわけですからね。もう意外と、この企画1週間ぐらいで終わっちゃうんじゃないですか。いや、2、3日で終わっちゃうという可能性もありますね。なので皆さん楽しみにしていてください。もうね、なるべく毎日ですね、朝8時に投稿していきますんで、もしね、投稿しなかった場合は、あ、忙しかったんだなって思ってください。
ただまあ、ほぼ毎日ぐらいはね、こう、投稿していきたいなと。動画投稿も2、3本はね、投稿していきたいなという意気込みで頑張りますね。ただ8月はね、芸人としての仕事もね、結構ね、美味しい仕事、営業とかもね、あるんでね、どれぐらい忙しくなるのかな、わかんないんですが、はい。3回目も全開でね、この調子でネットラ上げしていきますんで、皆さんね、毎日、ほぼ毎日か、ほぼ毎日、朝8時を楽しみにしていてください。なのでまだチャンネル登録してないよって方がいましたら、ぜひとも登録お願いいたします。で、この動画が面白かったためになったなって思ったら、まあ編集もそんなしないんで、まあ面白かったって思う人いるかはわかんないですけども、応援のほどね、お願いしたいので、グッドボタンやコメントもお願いいたします。はい。それでは次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。